赤いキツネの CM を元フジテレビの長谷川豊がアフレコしたら、ガバブチューベロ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 ガバブチューベロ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 長谷、そういうもんだから、お夕食代だね。ベロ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 関西佐々木とお杉のだ駅。赤いキツネの CM を元フジテレビの長谷川豊がアフレコしたら、ガバブチューベロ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 ガバブチューベロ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 長谷、そういうもんだから、お夕食代だね。ベロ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 関西佐々木とお杉のだ駅。